行進曲「秋空に」をお聴きいただきました。皆さんこんにちは。広島県警察音楽隊です。本日は第138回2020年最後の昼のコンサートにお越しいただきありがとうございます。山々の木々が赤く染まり始め、本格的な秋の到来を感じさせる頃となりました。本日は心地よい秋の風のように爽やかな演奏を皆様にお届けしたいと思いますので、どうぞ最後までお楽しみください。さて、秋の訪れとともに日に日に気温も下がって体調管理にもひときわ気を使わなければならない時期ですが、皆さんはどのようにお過ごしでしょうか。世界各地では未だに新型コロナウイルス感染症が猛威を振るっている状況であるため、今回の昼のコンサートも新型コロナウイルス感染防止対策をした上での開催となります。皆様には消毒、検温、マスクの着用、また広島コロナお知らせ QR への登録や新型コロナウイルス接触確認アプリCOCOAのインストールにご協力をお願いいたします。さて、堅苦しい話を終えたところで、皆さん秋といえばどんな秋を思い浮かべますか。食欲の秋や芸術の秋、読書の秋、スポーツの秋などたくさんありますよね。今回はそんな秋といえばこれというものをテーマに前半のプログラムを組みました。次にお送りする曲は秋といえば十五夜の月ということで、月に代わってお仕置きよの決め台詞で大ヒットし、1992年から約5年間にわたって放映されたテレビアニメ美少女戦士セーラームーンの主題歌よりムーンライト伝説をお送りいたします。少女漫画が原作のアニメですが、漫画やアニメの垣根を越えて後にミュージカルやテレビドラマにもなった作品です。
現在も新たにリメイクされたアニメが放映されたり、さまざまなコラボグッズが発売されるなど変わらぬ人気を誇るこの作品ですが、来年の1月には新作の劇場版映画の公映が予定されているそうです。それでは今なお絶大な人気を集めるアニメ「セーラームーン」から「ムーンライト伝説」をお聴きください。演奏指揮は河野重盛学長です。ムーンライト伝説でした。続いては秋といえばスポーツの秋ということで、スポーツの世界を舞台にしたヒットソングをメドレーでお送りします。70年代から80年代にかけて人気を博したアニメの主題歌やあのスポーツ選手のテーマ曲など、闘志を燃やす熱い熱い曲を計5曲集めたメドレーになっています。私たちも心を燃やして真っ白に燃え尽きるほどの気持ちで演奏いたします。題しましてジャパニーズグラフィティ、スポーツは青春だです。
ジャパニーズグラフィティスポーツは青春だでした。ここで演奏を一旦お休みして、警察本部生活安全総務課の浜野ヘラソ犯罪情報官に登場していただき、防犯についてのお話をしていただこうと思います。浜野情報官、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。